はい、始まりました。始まっちゃいました。まずいやつですか？もしかして。いや、今回はまずくないです。まずくない。結構いつもの、はい、人気のシリーズのディミーヤ編になるんですけども。陰謀の香りがしますが。やばいですね。はい。だいぶ怪しげな色である。ラザーブ死んだとか死んでないとか言ってましたよね。どうなんですか？わかんないです。反転になってましたけど。そうなんですか？まあ、今日はこれからディミーヤの逃走者を始めようと思っている人におすすめの逃走者4選になります。はいはいはい。はい。これはもしかして寿司握り選手権ですか？寿司握り選手権が、はい、開催されるという。とりあえず寿司は握るんですがおすすめの4体選んできましたんで、はい、紹介させていただきたいんですけど、はい、まず1体目、はい、ナズグルの狩猟。はい、これはうちの動画で紹介させていただきましたんで概要欄貼っておくんですが、まず能力説明させていただきます。ディミーヤ5マナの43飛行でプロテクション指輪所持者、100% フレーバーっていう全てをレイスはプロテクション指輪保持者です。はい。そんなやついるのかと。で、あなたがインスタントやソーサリーである呪文を唱えるたび、威迫を持つ33のレイスクリーチャートークンを1体制定します。はい。で、9体以上レイスをコントロールしてたら、基本のパワーとタフネスがそのレイスが9級になるという。はい。とんでもないですね。はい。こいつは結構強くてですね、おすすめになってるんですが、どんな構成になるかって言いますと、はい、例えば、帝豪とか、はい、ポンダとか、はい、打っちゃって、なぜか33ついてくる。なんだろうね、1マーでドローして33ついてくる威迫ですよ。強すぎないですか？一応5万なんで出してるからね。確かに確かに。それとかを打ってって、レイスをどんどん増やしていくんですよ。増やしていきます。で、増やしてって、例えば、量子連れっていう最近追加されたカードで、はい、伝説でないことを除き、それのコピーになるみたいな。何枚かありますよね。何枚かありますよね。クリーチャーでももちろんありますし、ソーサリーで2枚あるんですが、そういうのを打って狩猟をコピーしまして、はい、そしたらなんか適当なドロー呪文を打ったら倍になるっていう、倍増えてくっていうね。でレースをいきなり増やしまして、はい、で最終的にどので勝っていきますかって言いますと、追加ターンを打っちゃって、はい、そしたらレース増えた分9体のレースが9級ですよ。はい、死にますよね。死にますよ。死にますよ。ただこれ気をつけなきゃいけないのは、呪文唱えないと9級にならないんで。なるほど。はい。はい、錠剤じゃないんで。なるほどなるほどなるほど。っていうところだけは注意必要です。これ誘発なんですか？誘発です。誘発なんですね。なるほど。誘発で9級になるっていうやつなんですね。なるほどなるほど。もしくは寿司を握って、モスキャロを寿司に握っていただいて、勝っていきます。はい。で、ここから想像していただきたいんですけども、こいつの未来のどんな感じになるかと。この伝説でないやつのコピーするやつ、意外と増えてきますよね。意外と増えますね。これが結構強化のポイントになるんじゃないかな。そうですね。これは特に呪文であるとそれ強化ポイントとしてはかなり高いので、クリーチャータイプじゃなくて、呪文でコピーできるもの、かなりいいですよね。これが来ると大幅強化ということにはなります。もしくは強いインスタント。そうですね。単純に1マナ2マナの強いドロー呪文を来てくれれば、そりゃコールとか意外と良かったですよね。そうですね。なんでそんな感じで強化はされていくので、強いんで詳しくは概要欄貼っておきますので、見てくださいという形になります。2体目紹介していただきますと、2体目はバンメンソラザーブがいいんじゃないかと。まず能力を説明させていただくんですが、ディミーヤの2マナで13ですと。これ古い方のラザーブですかね。一番古いやつだね。一番古いやつね。はい。ではないよ。ではない、真ん中。探偵ではないやつっていう意味では古いやつ。確かに。で、こいつが倍に出た時、重宝1を行います。そんな能力ついてたんだっていう。忘れる人多いよ、これ。やってる本人も、そういえば情報あったな、みたいな。でもこれ一応重要なのよ。重要ですよね、墓地肥やすっていうね。墓地に落とせるんで。例えば、バンチューとか、伝国の玉璽とか打って、トップに置いたやつ落とせるんで。確かに確かに。なるほど、確かに。で、X の起動でして、X はその、マナコストにして、クリーチャーカード1枚を対象として、こいつがコピーになると。クリーチャーのマナコストを支払えばコピーになれるということで、1番はクリーチャーだったら、墓地をしてたら1番はクリーチャーになれると、1番払えば。で、例えばどんなカードが入るかって言いますと、
例えば生き埋めとか打っちゃってポチをノーボしたいですよね。狙いのクリーチャーを落としたいですよね。そりゃ何を落とすかと言いますと、ファイレクシャンドレッドノート、定番ですね。はい。あとなんか感染持ってるやつとか、持たせるやつとか、呪言なるやつとか、落としまして、何体か落としとくとなぜかマナさえあれば、急に呪言を得たり急に感染得たり、やばいぞ。ドレッドノートがいきなり感染得て、突然お亡くなりになるっていう可能性もありますよね。そうですね。はい。でそんなんで圧をかけていきまして、殴って投射ダメージで勝てますよね。そうですよ。投射ダメージで勝てますんで、もしくは寿司を握ってください。それにリソースを吐かせた上で、寿司を握っていただくことももちろんできます。できます。もちろんできます。その2択です。で、例えばこいつが未来を想像していただきたいんですが、こいつは変身先がかなり低コストだったら加わるんじゃないかと。そうですね。いうことで、例えばシグとかドローが稼げるやつとかになると、いいですよね。それは普通に全然いいですよ。全然いいですよね。一回死亡したとしても普通にランダムになれるんで。そうなんですよね。そうなんですよ。だから変身先は軽いやつで強いやつとかだったら普通に追加されていく可能性があるということで、そうですね。いいんじゃないかなと形になります。で3体目に行きたいんですが、3体目は腐敗の大者ウィルヘルトになります。これはゾンビ系統率者の中で一番人気みたいですね。どうやら青黒で、ゾンビなんでゾンビやりたい方はこいつがおすすめになるんですが、まず能力説明させていただきますと、4マナの33であなたがコントロールしていてこれでないゾンビ1体が死亡するたびプランを持つ22が出てくると。で終了ステップの開始にゾンビを1体サクってもいいと、そしたらカード1枚引く。単純にアドって書いてありますよね。なるほどなるほど。ゾンビサクったらドローできるということで、一旦1回ですけど、普通にゾンビいっぱい入れて殴って打ってもいいですし、ゾンビ好きな方は、例えば墓所倍とか、1体いるだけで、墓所倍出してサクってフランのゾンビ出てきてドローできて墓所倍出してみたいなねことは可能ですね。もちろんことは可能ですよね。墓所倍で言いますとファイレクシャのクジライのループのコンボが有名なんですが、それをこのデッキでやりますと、どうなるかって言いますと、なぜかだからトークンがついてくるんだよね。ついてくるということは、まずループし続けることで無限トークンになるということで合ってますか？合ってますよ。合ってますか？それで無限トークンからそのまま出せば無限マナだっていうことで合ってますか？合ってますよ。すごいですね。墓所倍とファイレクション区切りのおまけがついてるっていうね。それでループして無限マナ無限トークンになったところでどうやって勝つかって言いますと、例えば死亡するとワンドローみたいなのはゾンビにいるじゃないですか。いますね。とか例えば千母の隊長っていうカードがあるんですけど、これは死亡するとなんと1点ライフを相手が失うっていう、対戦相手が。それは死にますよね。これかなりいいですね。そんなんで勝てるっていう形になります。でこいつは想像していただきたいんですが、どんなカードがあります？これは圧倒的にだからもうゾンビ部族デッキだから、もうゾンビが収録されるたびにどんどん強化されると。そうですね。言うてゾンビってね、そんなに器用な部族じゃなくて、まだスロットの中にただのロードとかザラに入ってるから、その辺のゾンビの質が良くなることによっても、だいぶ差は出ると思います。そうですよね。ゾンビは絶対強化されていきますからね。そんなとこですかね。じゃあ最後の4体目の登場者に行きたいんですが、4体目は打ち砕かれたものをジョン・イレニカスになります。バルダーズゲートですね。バルダーズゲートで一応動画でやりました。これ以前、結構昔です。確かに。で一応概要欄貼っときます。これも見てください。でまず能力説明させていただきたいんですが、これは実はちょっとカジュアルめなタッグを想定してるんですが、4マナの33です。であなたの終了ステップの開始時に対戦相手1人とあなたがコントロールしているクリーチャー最大1体を対象として、その前者はその後者をコントロールを得る。あとクリーチャーを上げちゃうっていう。簡単に説明すると自分のクリーチャーを上げますと。でそいつに1日カードを2個置きまして、で死走されて生贄に捧げられないと。でそのあなたがオーナーであるんだけれども、コントロールしてないクリーチャー、
そんな存在するのかとほぼ渡したクリーチャーだけそうですよねが攻撃するたび、はい、ドローを引けますという形になります。はい、で、どんな感じで戦っていくかっていう話になるんですが、はい、例えば変わり身ののけ者みたいな、アンブロのクリーチャーって結構いるんですよ。はい、1マーで安くて、でそいつを渡しまして、はい、まずこいつは泥を生成生物だでライフを削ってくれる。意外と3点も結構継続的に削ってくれるんで、はい、エース級です。ですよね。はい、でそんなんで勝てんのかと、ずっとなんかあとは変なクリーチャーを渡すっていう手段がありましてそうね、いろんな変なクリーチャーあるんですが、今回は割愛させていただきまして、はい、1体だけ変なクリーチャーを紹介させていただきたいんですけども、はい、深淵の迫害者、はい、こいつは4マーの66飛行トランプルで、あなたはこのゲームに勝利できず、対戦相手はこのゲームに敗北できない、何言ってんだとなるんですが、はい、まずこれ出したターン、私ゲームに勝利できないじゃんと、渡します。そうすると渡したプレイヤーがゲームに勝利できなくなります。もう意味が分かりませんという、しかも88になります。88になります、はい、で殴ってもらうんですが、はい、あともう1枚カードを紹介したいんですけども、契約武器、はい、4マナーのアーティファクト装備品でして、こいつがクリーチャーについている限りライフが0以上であることによってはゲームに敗北しない、はい、これ自分の多分ジョニー・レイカスにつけるんでしょうね、おそらくね。はい、で装備コストはカードを1枚捨てるなんで、意外と簡単に装備できちゃうと。そうですね。で装備して負けなくなります。一応ライフではなるほど、ライフではライフでは負けなくなります。はい、でそういうしてクリーチャーが攻撃するたびカード1枚引いて公開して、ターン終了時までそのクリーチャーは XX 修正を受けて X のライフを失う。この効果はあんまり関係ないですかね、このデッキにおいては。はい、で敗北しないというのが重要でして、はい、敗北しなくなったということはこれ何が起こるかちょっと説明していただきたいんですけども支援の迫害者がいると、はい、支援の迫害者のコントローラーだけは敗北するんですよ、はい、普通に。なんで敗北しますよね。敗北しますね。はい。何らかの要因では敗北しますよ、きっと。いずれ。はい。でそしたらこれコントロール返ってくるんですよ、深淵の迫害者。なるほど、返ってくるんだけども。だけど普通そのシチュエーションって深淵の迫害者が暴れ散らかしてて、はい、ライフがねなくなってるんですよ、大体。深淵の迫害者そのものはこっちにはアタックしてこないけど、っていう展開分かるんで、他のプレイヤーから殴られるんでね。なんだけど、だから帰ってきた瞬間、深淵の迫害者の能力で対戦相手敗北できないけど自分は敗北できるんで敗北して終わっちゃうんですよ、大体の場合は。普通はね、終わっちゃうんですよね、ライフがなくなって。なんだけど契約武器があると、ライフ0でも以下でも敗北しないんで、あれ死なないじゃんってなり、また深淵の迫害者を他の人に渡すことによって、そういう人は死ぬと、やっぱりその人は死ぬということが起きます。なるほど、どんな勝ち筋なんだと面白逃走者なんで。面白逃走者だからやってみてほしいですよね。はい。ワンチャン寿司握ることもできますんで。色的にはもう好きあれば寿司握っていただくことももちろん可能です。でこいつは勝ち上がっただと、かなりうちのチャンネルではかなり人気なんで、そっちの動画を見ていただきたいと思ってるんですが、そんな感じで青黒を4体紹介させていただいたんですけど、いかがだったですか？大丈夫ですか？不安がある。大丈夫だな。ちょっと適当だって気もしないでも一応青黒らしい4体でしたよね。とりあえず最終的には握れば良いと。握ればいいです。寿司握り選手権で勝つためにいろんな手段がありますよという紹介になりますかね。他にも何か青黒で好きな逃走者ありましたらコメントしていただければありがたいです。はい。チャンネル登録お願いします。お願いします。今回の動画は以上になります。おしまい。